そして先輩格の八木沼純子、昨年からまた順位を上げて今年は12位という成績を取りました。この人も平松さん、なかなか立派ですね。そうですね、特に、オリジナルプログラムね、素晴らしい出来でした。はい、杉田さん、この人はカルガリーオリンピックで素晴らしいスタートを切っただけに、その年の世界選手権21位というのがちょっと惜しまれるんですが、やはり初出場のプレッシャーというのがあったんでしょうね、これを見ますと。そうですね、大変順調に伸びた選手ですけれどね、やっぱり一度は壁っていうのはあるんですよね、はい、それを乗り越えて本物ですから、今年の出来はもうこれから先もっといい成績を取れると思いますね。今日の本番でもトリプルジャンプを2つ失敗していますけれども、課題となっている3回転のルッツジャンプ、平松さん、なんとか成功すればもっともっと高いところは行けますよね。そうですね、今朝の練習なんか非常に綺麗なの飛んでましたからね、もうそのうちに完全にマスターすると思います。はい、八木沼純子はコンパルソリー19位と思ってもみないようなスタートだったんですが、じりじりと順位を上げて、杉田さん、フリーの成績だけでは11位、これは立派ですね。そうですね、もう10位以内が見えてきましたね。本当ですね、完全にもう射程距離ですね。順位を上げて今年は12位という成績を取りました。